ケイの部屋。はい、ということで本日はケイの部屋企画、フクロウさん会第3回目でございます。今回はですね、フクロウさんのペンケースの中身を見せていただこうかなと思うんですけども、よろしいでしょうか。はい、よろしくお願いします。お願いします。じゃあとりあえずまずペンケースを見せてもらっていいでしょうか。はい、皆さんサイン入れ、サインすごいめっちゃ入ってるペンケースにね、みんなサインもらう文化があるんですけど、めっちゃあるね。手も手もぎっしりすごいあるな。それにはペンは入ってない。あ、ペンは入ってない。入ってない、なるほど。ペン入ってるのはこの手前の3つと、はい、黄色いの何？いや友から誕生日プレゼントでもらったんですけど、うん、へー、あ、ボタン式で、あ、巻かれてる、なるほどね、巻いてあってここに入る感じ。 そうですね、すごい、はい、でも長さがあるから改造ペンも入るそうですよね。戦部でも入るすごい素晴らしいですね。 PDS ペンキの、はい、これは何、ナランハとかで買ったやつ。いや、デリックさんの誕生日プレゼントだいたいもらったやつありがたいです、ね、なるほど、人望があるとあと黒いやつ、はい、これでかいね。あー、そうですね、JB ペンケースってやつかな、はい、一応この金印字でね、ジェブって書いてあったやつだよね、はい、これは普通に購入した。そうですね、なるほど、なるほど。じゃあ、はい、この3つを見せてもらおうかなと思います。それではちょっとアングルを変えて、お見せしようかなと思いますので、アングルチェンジはい、ということで、こんな画面でやっていきましょう。じゃあまずは1つ目、一軍というか、はい、一軍のペンキを見せてください。はい、さっきの黄色のくるくるのやつですね。おお、はい、こちらが一軍ペンケ、はい、こう見ると結構水色系が多いね。そうですね、なんか黒っぽいの結構メインで使ってるんですけど、うんうん、割と実は水色が好き。あ、そうなんだ、はい、あんまりイメージなかったから。じゃあ1本ずつ見させていただきます。はい、サンバースト。はい、サンバーストです。あ、なんか特別な改造とかは特にしてない。普通の MX ですね。うん、グリップちぎれてない？ちょっと、あの、だいぶちぎれてます。なるほどちぎれてなんか、あの、うん、うまーくパンパンに残ってるやつを切ってったら、うん、すごく短くなるそうだよね、これハイブリッドってこう4つこのくぼみがあるのに、1個目のくぼみの始まりぐらいでもう切れてるからそうなんですよ、すげー短くなった跡が見えるさすがインフィニストって感じ。いや、もう死にかけですねグリップ、あ、すごいゆるゆるグリップ溶けるっていうもんね、インフィニティね。本当に溶けます。で、これが逆の配色バージョンかな。そうですね、はい、これはでも割と新しめ。いや、これも多分1年半ぐらいは使ってはいるんですけど、うん、インフィばっかしてるせいで真ん中がそんなに、うん、なるほどここ使わないから、はい、多分そのグリップも確かもう2代目ですね。2代目でこれ、はい、ほんとずっと端っこを掴んでるんだなっていうのが分かんないなるほど、はい、サンバースト、サンバースト、そしてあら、イテ G3、 はい、あのスピンフェストでこれ使ったんですよ、うん、あー、スピンフェストこれだったんだ。はい、これです。結構でもこれ重量級よね。あ、そうですね、あのスピンフェストであのパームスピンとか、あと体式バックアラとか、うんうん、結構派手な技使うので、まあそれ用に作ったって感じですね。こんな重量級のペンでもインフィニティやるんだね。頑張りましたね。頑張るなるほどね。こちらはこれゼロプラスとか、あ、まあ、初期の方で使ってた G3 ですね。これは自作。自作ですね。ベースはあのエヴァンさんの G3 なんですけど、テカテカだねこれこれ葉っぱジェ、ハパジルですすごいテカテカしてあ、なんか取れそう、取れそう取りやすいんですよねあー、これはフクロウ G3 ですね。いわゆるフクロウ G3、はい、うちのチャンネルで出したやつと同じやつ。あ、同じです。おお、これいいよね。いいですね。重さがちょうどいい、すごく軽すぎず重すぎずみたいな感じで、うん、扱いやすい。そしてこれも一緒かな。はい、これがジャペンに入れたやつ。あー、見たことあるね、このテープ切らない。まあ見えないしいいかなって思ってたんですけど、やっぱ切ればよかったなって後悔してますこれね、気になっちゃうタイプなんで。なるほど、飛び出してる。そしてこれも袋G3、はい、一緒だ。これ確かあの、うん、ワビさんの CV のエクストラバガンザっていう CV で使いましたね。なるほど、これのちょうど逆転バージョンみたいな、ね。はい、いいね、これ青もいいね。あ、出た、
これがこれあの終わる世界のアルバムとか、うん、あー見たことあるね、はい、その辺で使ってるやつですね、うん、いわゆる袋 G3 の2個目のやつ。あ、そうですね。だよね。うん。なんか2パターン作り方を公開していて、はい、それのもう一つのバージョンだよね。はい、で、これ、実は1本目、うん、紛失しちゃって。紛失したマジで、慌てて作ったっていう。うん、ああ、なんか、前見たのと柄違うなって一瞬思ったんだよね。やっぱり違うやつだったんだ。気づいたらなくなった。気づいたらなくなった。いや、やっちまったーっ。家のどっかにあるとかではなく。どっかに落としてきたか置いてきちゃったかな。あー、つらい。ハパジラアンティークを使って。これ、グリップ何、白いの。スパグリの、ああ。お尻の部分になんか、ちょこっと出っ張ってる部分あるじゃないですか。うん、そこのグリップですね。白スパグリの後ろの、はい、輪っか、はい、RSVP って書いてあるけどインサート全然 RSVP じゃない、全然 RSVP じゃない、特注で作ってもらったっていうか、インサートキュービックスインサを好きな色にできるよみたいなので、うんうん、ああなるほど、人がいて、確かにこのロゴまで再現されてるキュービックスだ、よく見たら、でグラデーションにしてもらったと、はい、あーなるほどね。そしてあバスターシーワイル、そうですね、ただこれ、うん、チップがオプトになってて、オプトちょっと軽いです。あー軽めバスター、あいいね、でもちょうどいいわ。エアフィだとちょっと、うん、インフィするとき、うん、重さに負けちゃうんで。なるほどね、結構重いもん ね、エアフィットは、はい、シャーペンか、シャーペンタイプを先端処理したものです、ね、すげー綺麗に処理されてんだよ見えるかなやっぱシャーペンの方が重いからね、はい、ボールペンと比べると。なるほど、バスターシワエルオプトバージョン、そしてボールサインだ、これ PSBC ですね、 PSBC、 昔ながらのやつね、はい、すっごいツルツル軸え、これもともと普通のボールサ、はい、普通の、おお、まあ、いわゆるハズレってやつですかね、うん、相当頑張って育てたねこれはなんか一回なんか高校の時にその、うん、インフルかかって、おでなんかもう暇すぎて、うん、暇つぶすにも歩けないし、うん、じゃあペン回すかみたいなで一生回したら気づいたらこうなってました、うん、マジかインフルのせいかそしてイクサフで、はい、これフリースタイルで使ってる？いや使ってないですね、使ったことはないか、練習用みたいな。なるほど、これが確か多分2015年とかに作って、おでそれ以来ずっと変えてないんで、軸がねデコボコする凹凸がある本当は変えなきゃいけないんだろうなと思いつついやまあこれはどんどん使い込んだ方がいいよ多分そしてこれ、はい、これはあれですか、ワールドカップで使ったやつですか、はい、そうですね、おドクター BT の、ほうほう、チップをオプトに変えて、うん、でインフィしやすいようにここにエニボをくっつけてるっていう。なるほどね、軸はニトムズスタルジー、はい、ビンチョータンで、はい、オプトでセラゲルでエニボ、はい、ケイチョウと、なんか軸も相当使ってるねこれ。それ結構使ってますね、うん、1年近く使ってるんじゃないかな確か。滑りにくいのの向こう側にこれはお気に入りですね、うん、最近はずっとこれ回してます、うん、なんか最近これ使ってるイメージあるね、はい、これセラゲルも溶けてくんのかな。いやでも割と丈夫な感じはしますね、うん、使ってる感じ、うん、なるほど、これが一軍という感じで、はい、はい、じゃあ続いて2個目こちらですね。 RSVP がたくさん入ってる感じの、はい、そうですね、なんか VP 回してるイメージそんなないけどね、結構持ってるね、まあまあ、気分転換とか気分転換わかる楽しいよね、楽しいですね、これはね、これならではの回し心地があるからやっぱり。でまず黄色、もう定番の、まあド定番ですね、うん、ド定番黄色3番赤、赤 VP に水色らせん、はい、もうド定番これとあともう一本、うん、こちらがうん、小学校の時にその日本で売ってた VP、 あーはいはいはい、一時期ね、ありましたね、売ってた時期があるんですよ、はい、2008年9年ぐらいに RSVP が売ってた時期があって、その時のやつと、はい、なるほどね、と思い出の、うん、この日本は思い出ですね、あるよね、普通の黒赤青とラズダズが売ってたんだよね、はい、確かね、もっと買っとくべきだったね、めちゃめちゃ思ってます、今思えばムーンズだ、はい、青ムーンズ、
まあムーンズ今や希少ですもんね、うん、HGR ですね、ムーンズ入手困難だからね今ね。これ入手した時、うん、なんかアマゾンに売ってたんですよね。え、うん、なんかアマゾンでその、うん、結構レアペンを売ってた時期があって、へえ、なんかカテゴリーもなんかペン回しのもの売りますみたいな、うん、はあ、そこになんかたまたまムーンズってあって、うん、いやこれは買うしかないもっと買っとけばよかったまあね、まあ、今となってはって感じ、今となってはですけど、はい、そんなもんですからね。さあ水色が続きます、はい、水色インサンなし、水色紫、はい、して水色ラズダズ、はい、まあ普通の MX って感じで真ん中はこれ、うん、誕生日に色白さんからいただいたもので、もらい物、はい、もらった VP 回しやすくない？いやめちゃめちゃ回しやすい、あるよね、あの人の VP ってめっちゃ回しやすいなぜかそしてこっち側行きましょう、はい、あ出たジャペン15th VP、 これはねジャペン15th の時に限定で刷られたやつですからね、はい、改造1本しかできてないですね、うん、俺もねすげえたくさん持ってるそのまま置いてある。グリップが落棒、落棒だね、なんかいい感じの長さに切ったやつで、うん、インフィの練習用の時はこれ使ってます。なるほど、で後ろ黒ラズだぞ。あそうですね、多分ベージュさんの配色とおそらく一緒なんです、ね、なるほどね、やっぱりなんかそれっぽいなと思った今落棒インフィ強いもんね。強いですね、結構、うん、はい、そして出たカラーゲル、カラーゲルですね、スタビロカラーゲル、僕もね、紹介しましたけどこれは、はい、いいよね、いやもうかっこいいにつきます ね、これはこれはいいんだよ、まあ、これの魅力については別の動画で語ってますのでそちらをご覧くださいそしてこれもイグザムグレードってやつかな、はい、はい、そうですね、あのスタビロカラーゲルの同系のペンですね、はい、イグザムグレードね、俺あんま見たことないけどなんかすごい色たくさんあるんだよね。ありますね、なんかピンクのやつとか、水色がなんかすごいあの HGG とマッチしていい感じになった、うん、あーなるほど、結構派手すぎて合わない色あるよね。ありますね、イグザムグレードはなんか水色だけちょうど合うみたいな。なるほど、 RSVP シリーズ、それではラスト3つ目のペンケースを見せていただこうと思います、お願いします。はい、はい、まずこれ袋これは何、どこで買ったやつもう古すぎて覚えてない、覚えてない小学校の時に手に入れたと思うんですけど、うん、羊毛フェルトみたいな感じよね、はい、かわいい、かわいい。さあこちらは対象ペンが多いかな、はい、あーごめんなさい取れちゃったまずはコムサ、はい、インジコムサってやつですね、普通になんか韓国で売ってるやつだよね、確かに、まあ、そうですね、うん、もう完全に練習用というか、うん、軽いペンの練習用、はい、そしてさらに、おこれは、これがあのジェブフェス2018の、うん、行った人がなんかその場で動画を撮って、うん、それで CV を作るっていう企画があって、うん、ほうほう、それにもなんかランキングつけてて、うん、そこで優勝したんですよ、ありがたいことに、でそれの景品のコムサですね。じゃあ何これ超レアなんじゃないの、もしかして。そうですね、多分超レアだと思う。他持ってる人いんのこれ。いやいないと思います。マジですげえ。真ん中になんか、うん、うまくずらさないと分かんないんですけど、なんかフクロウって文字がある、うん、あるんですよね。ここだよね、雪の結晶の、はい、あ見えたかもしれない、ここの結晶の中に、はい、なんかあのお札のプリズムみたいな感じで入ってるようです。多分画面だと多分見えないかなこれなんて書いてあるの、こっちの方読めないね。ジェブフェス、ここはジェブフェスって書いてある。ジェブフェス、あジェブフェスコムサって書いてありますね。あジェブフェスイブコムサって書いてあるっぽいね、はい、こんなのあるんだ、はい、初めて見ました、すげえ。そして白コムサ練習用かな、これも。そうですねなんかこれだけなんか異様に回しやすいっていうかなんていうか、お気に入りですね、手に馴染んでる感じ。そうです、お銀系 T じゃないですか、はい、昔ながらの。これリメイクしたんですよ、グリップの切り方が効かなすぎて、あーあるある、作り直すかみたいな感じで最近作って昔って適当に切るからね。そうなんですよねそう、このセラゲルのね、この段差を合わせるっていうのがね、 いいね。これ普通にドクターグリップだよね、はい、うん、先端処理がうますぎて違うチップに見えるめっちゃうまいな。なんかニッパーで
やってたっけ。なんかニッパーにその圧をかけながらぐりぐり回してあげると、うん、くるくる回すとなんか徐々に削れてって最終的に綺麗に切れるっていう、はーらしいです。はい、やってみてください。さあそしてこれも KT かな、すごいグリップ、はい、超黄色くなってる。確か元々筆記用に使ってたドクターグリップがダメになっちゃって、あー、まあ、なるほど。それをじゃあ使うかみたいな感じで、筆記分込みでのこの質感、はい、なるほどね。なんか祖父母の家にあるドクターグリップみたいな感じ。あ、わかるこうなってるさあそしてこちらはカラーズモッドです、ね、おー、カラーズモッド、はい、僕のチャンネルでも出してます。カラーズモッドだいぶ使い込んでるというか年季が入ってるというかあのインフィやる前は割とこれがあの主力だったので。へえ、そうなんだ。なんか動画撮るときはとりあえずこれで撮るとまあ一番よく見えるみたいな。うん、あの僕のチャンネル遡ればあると思うので。おー、ちょっと探しましょうはい、そしてあー、ありがとうございます私の自作オリジナル改造ペンザ・ロットでございますね。いや、ツイッターでねこれ回してるのを見かけてとても嬉しかった。よかったです。あ、作ってくれてるっつってめちゃめちゃ重いっすねこれ。フクロウ君には合わないであんまり正直ね本当に大技練習用だなって感じですね。うん、もう練習にはぴったりでしょこれは、はい、ぜひ作ってくださいVGG が出てきた。はい、偽 VGG、 エニボがやばいことになってるなえ、これ普通のピンク？あ、ピンクです。こんな色合わせるんだ。多分使い込むとこうなるんですよね。へえ。これも割と練習用。そうですね。縦スプとかコンパムとかはまあこれで練習してます。なるほど。やっぱ入れ込むにはね、そっちの安定感もないとできないからね。そうなんですよね。うん、練習必須よね。はい。なんだこれは。チンボルサですね。ああ。名前は知ってる。作ったことはないけど。すごいごついな。そしてグリップ、これもすごい使い込まれてるな。これはマジで祖父母の家にあったドクターグリップを使ってるっていうだからさっきそういう表現をしたこれさっきの BSPC のアマリキャップだよね。あ、そうですだよねさっきこの配色気に入ってるんで、うん、水色灰色、はい、そしてなんだこれは。これメノンペンですね。あー、なんかパッと見デザインが違うから気づかなかった。メノアさんがあの2015のワルトナの決勝で使った、うん、はいはい、デザインと多分同じ。なるほど、あの、まあ、なるべく似せて作ったみたいな、うん、はい、めちゃめちゃ重い。重いなー。クロ君がこれを回してるイメージがつかないこれも本当に大技練習用ですね。なるほど。いや、意外と大技ペンあるね。歴浅い時本当にメノアさんキッズだったので。なるほどカズンズエボンバー、はい、カズズンさんのエンボスペンですね。これ本家確かチップがドクターグリップだったと思うんですけど、うん、重すぎてオプトに変えてるっていう、うん、なるほど。伊手座さんもこれの軽量化バージョン持ってたからみんなやっぱり重すぎるんだねこれはバランスはすごくいいんですけど、うん、でもこれでも結構重いけどね。重いですよね、うん、そして最後になぜかペン回し知ってるこれあのペンズギアと同じぐらいの時に発売されたもう一個のペン回し専用ペンで、これで光るんだよね、はい、これまだ光る？いや、もう多分光る、うん、無理だよね、多分ね、もう光んないね懐かしい、よく持ってたね、これ。これもう発売されてた当初にはもうペン回し知ってて、へぇ、なんかそのペン回し始めるきっかけになったいとことなんか買いに行った記憶があります。へぇ、ペン回しもし持ってたら激レアは激レアなんで取っとくといいですよ、うん、はい、という感じで一番気に入ってるのはやっぱりこれですかね。あ、このブルーブラックグリップの袋 G3、 まあやっぱりこれのイメージ強い。ここぞって時はもうとりあえずこれを使っておこうみたいな、うん、気合い入れる時の、はい、いいね。ジャペンの苦難も一緒に乗り越えてきたので、うん、思い入れは強いですね俺はね、これがマジでびっくりした。これ初めて見たもん。しかもデザインもかっこいいもんね。かっこいいですよね、うん、はい、ということでフクロウさんのペンケースこんな感じでした。やっぱこう見ると水色がめっちゃあるね水色めっちゃあるな。まあでもやっぱりこれかな、フクロウくんといえば。そうですね、うん、はい、ありがとうございます。はいはい、ということで、ペンケース見せていただきましたけども、全3回にわたって、フクロウさんのいろんなことを聞けて、いや本当にね、かなりためになった俺もいや本当に本当に
これでまたね、インフィニティストが増えるとね、そこの開拓にもつながるから、面白そうだなと思ったらインフィニティちょっとやってみてほしいなと思います。はい、はい、それでは、今回 K の部屋シリーズ第2回フクロウさん回ここまでになります。ご覧いただきまして本当にありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。